昔の女性が着てた十二単？そうだね。そっからついた名前だよ。どこからそういう名前がついたの？花が何層にも重なっている様子を十二単に例えたらしいよ。なるほどね。でも、そうは言っても、のーちゃん的にはいまいちピンとこないんだよ。どうして？重なっているって言うけど、十二単を想像できるような重なり方かね。僕は何とも言えないけどな。それよりも、一個一個の花を見ると、なんとなく十二単を着た女性のように見えないかい？そう言われてみれば、そんな気もするね。そんなことを思っていたら、実際にそんな風に融合した仲間がいたのだ。うわ、本当だ。のーちゃんの思った通りだったよ。昔の人も同じように想像したのかな。